はい、懲役太郎サブチャンネルです。めちゃくちゃ笑えるんだけど、今ねこの悩み苦しみっていうことのテーマで話をするんだけど、今実はもう20分ぐらい撮って録音のスイッチを入れるの忘れてたんですよ。いやすごいねこれね、すごい大変なことなんですよ。もう一回喋る。でもその時に私悩み苦しみってこのテーマのことを言ってるのに、これは今話したことってこれまだ喋るタイミングじゃないんだ、この内容はやめときなさいっていうことだなって、すごい肯定的に取ってもう一回取り直して違うショーの話をしようと思ったんだけど、あえてもう一回やってるんです。もう一回チャレンジ。まあなんていうのかな、これどういうことかって、今まで撮ったのが録音できてなかったってすごいショックじゃないですか皆さん。動画にしたってカメラにしたってそれなんだけど、私これを何をどういうふうに話そうかっていうことを思ったのは、ボイシーっていう、声のアプリのボイシーっていうのを私2年以上やってるんで、ここで悩みっていうものを1回喋っちゃってるんですね、10分ぐらい。なので、同じことって2回も喋りたくないので、あれなんですが、多分ここすごい闇っぽく喋ったんだな。だからそれをやめときなさいってことだろうと思って。で、結局、悩み苦しみの中で、まあ今回苦しみにテーマを当てて話したいと思うんですが、悩みっていうのは、まあ、要約すると、もう解決できない悩みっていうのがありますよねって話。絶対に明日雨が降るか晴れるかって言ったってもう帰りようがないじゃないですか。雨降っちゃえば、嵐が来ちゃったら、だからくそーって言ったってどうしようもないから、そういうこと悩んでもしょうがない。病気になるかならないかっていうことを悩んでても、病気になりたくないって言ったってなっちゃうわけだし、死にたくないって言っても死ぬって、そういうことを悩んでもしょうがないですよ。その中で解決できる悩みっていうのは種類がありますよみたいな話をしてたんだけど、まあそれはいろんな方もそのような話をしてるんでいいんですけど、今回苦しみということについて話をしたいと思います。ね、苦しむっていうことに関しても、私はもう結論から言うと、本人が苦しいと思ってるから苦しいわけであって、火炙りにあっても苦しくないと思えば苦しくないわけなんですよ。これ詭弁でもなんともなく、苦しい状況を自分で喜んでるっていうのがそうじゃないかな。私も決して順風満帆じゃなくて、もうとんでもないような状況がずっと長かったんで、でもその時思い返すと、嵐の中に暴風雨風打たれてる中をなんか佇んでる自分がかっこいいみたいに思ってて、その苦しみの中をなんか甘美な気持ちで喜んでいた自分がいると思うんですよ。でもそれではうまくいかないんですよ。絶対にいかない。それが分かったんです。なんかこのおしんの状態ですね、我々世代おしんって、なんか耐えて、この折檻にも耐え、この逆境にも耐えて、でも私歯を食いしばってっていう状況では正直言ってうまくいかないですね。それを楽しみに変えるぐらいの力がなければそこから抜け出せない。ずっとこの状況がいいという風ではダメだなっていうのは分かったんです。じゃあなぜかっていうと、私が話してないこともあるんですけど、多分ここの話が長かったからこれで、ね、ダメだとは思うんだけど、小学校の時からもう小学校6年生で挫折を味わってるんですね。児童会会長選挙っていうのがあって、本当に私が絶対当選するっていうところに、本当に隣のクラスの親友友達がもう僕もチャレンジしてみるよって、勝てるわけない、太郎くんには勝てるわけないけどねって言って、私はのんきに構えて適当にやってたら、本当に何票差か、数票差かで負けちゃったんですよ。本当に4、5票差ぐらいで。そっからあれって、もうそっからなんか自分ももう焼けっぱちみたいになって、中学に行って、もうその子と一緒に陸上部、走るのも勉強も僕のができたのに、どんどん抜かされていっちゃうんですよ。全くやる気がないから、その挫折一つで。体も大きくなれなかった。ね。で、もう不良ヤンキーだなと思って、中学卒業して、高校に行くんだけど、こう行きたい高校に行ってるわけじゃない、私立の高校を親がね一生懸命やってくれて、高い金出して1年間学費も払ってくれて、それだけど春休み中の事件で引っ張られて、私は何もやってないんだけど、実行して喧嘩やった子たちと一緒にいたからっていうことで補導された、そのことが高校に連絡が行った、県立の高校行ってる子たちは何にもお咎めなくして普通に入学してちゃんとやってんのに、私立の私たちだけはもう30日間の無期停学ですよ。その停学っていうのは制服を着て授業を受けると同じように、で親も会社とか
そういうのも休んで一緒にいなきゃいけない。それ30日間私一歩も出なかったんです。でもうそんなアホみたいなことだからもうすぐ辞めて、8月の誕生日が来た時点で原付の免許を取って、1ヶ月後に中型二輪取ってバイクをあの買ったと、乗ったと。そしたらその1週間後ぐらいで、まあ、これは多分初めて喋るんじゃないかな、スピード違反で、120キロオーバーぐらいで白バイに捕まって、もうそれと整備不良が2つぐらい重なって、もう一発で免許取り消しになってるわけですよ。で聴聞会なんだかんだって3ヶ月か4ヶ月ぐらいにもう免許取り消しで乗れなくなった。だけども私はその間乗ってないんですよ、バイクを。もうその定額の時も私は出てないんですけど、家を。そういうのは真面目に守るんですよ。で、取り消し期間中も運転してないんですよ、私。うん。で、1年間本当に毎日毎日、もうこう、刑務所みたいですよ、今思い出した。1日バスつけて、何日終わった、本当に1日が長かったですよ。あんな辛いこと、刑務所より長かったですよ。ね、で、とにかく1年経ったら、もう2ヶ月我慢したら自動車免許が取れる。じゃなかったかな ?16 で17、あ、違うわ。もうあと半年か。もうちょっと我慢すれば運転免許が取れるのを、もう、16だもんね。16から、実際免許取り消しになるのに、聴聞があって1年1ヶ月ぐらいかかってるから17ぐらいだから、もうちょっとしたらあと数ヶ月半年ぐらいしたら運転免許が取れるっていうことだけど、その手前に合宿免許でバイクを取りに行ってるんですよ。でとにかくバイクを乗りたかった、中型二輪っていう風にして取ってるんですよ。そこからまあほとんど違反はもうしてないんだけど、でそれだって本当にその少年期っていうのはもう今思えば地獄のような苦しみで何にも楽しいことはないですよ。自分がそれ目的にしたものを取り上げられて、もう行きたくない高校に行ってそういうふうにやめなきゃいけなくなった。ここしかないと思ってバイクを取ったことがもう取り消しになって、全部自分が悪いんですよ。それも全部自分が悪いんだけど、そうなって、もう恨んだし、何にもっていうふうに思って。でも今思えば、今はっきりわかるのは、私自身がそうなってるっていうのは、その間30日間車バイクを乗るなっていうのは、その間に外に出たりバイクに乗ってたら多分事故なり怪我なりしたんだと思う。それをまあ私が守られているというふうに思えばね、いいふうに解釈すればね、それだから今の命があるというふうに思うようになるのに時間がかかった。だからこんなことは詭弁ですよ、正直言って。自分が悪いことやってる。でもその時くそ、俺は運が悪いね、警察が悪い、あいつが悪い、どうこうって言ったってどうしようもないんで、あ、それはもう私の定めで、そうやって、まあ、言い方はもうそんな風には思ってませんけど、私はご先祖様が守ってくれた、神様仏様が守ってくれたって思ってる方がいいわけですよ、結局。そのように。だから私は守られてるから何もしてもいいっていうわけじゃないけど、そういう風なんだっていう風に思った方がよっぽどいいわけですよね。で、まあそうしていて、そうこうしていて、18で免許取って、まあ縁があってね、ほんで暴力団に片足突っ込むようになって、20歳になって捕まるまでね。で、そっから刑務所をもう1回目が2年、次が4年、それで最終的に、4年の最終的なところに行って接見禁止になるというような状況になったわけですよ、うん、でそこから振り返って考えてみると、自分の人生は何だったんだろう。ろくなことはないわけですよ、全然。成人してからなんかいい思い、普通薬剤やってりゃいいことあるでしょって言うけど、全くないんですね。大儲けしたこともなければ、いい思いもしたこともない。私は本当に小学校の時がピークだなと思って、で、その中でも、まあ本当にね、ここね、すごいいい話してもう一回するっていうのがね、しにくいんだけど、講習の中にあるね、奇跡的なことが起こるわけですよ。要するに、4年間ぐらいいた中で、ゴールデンウィークのたった1日、あの時の日の日差しっていうのは未だに覚えてるんだけど、あのね、
あのこれ説明がしにくいんだけど、名古屋拘置所ビルになってるんですよ。その中でスクリーンがあって、鉄格子格子があって、もうその向こうにもあるから外なんか見れないんですよ。両端のところね、数センチだけ外が見える、日も当たらなきゃ風も入りにくいっていうような状況なんですけど、ある年の5月にすごくいい日差しが入って、そこだけ自分の部屋を照らされて、外も瞬間垣間見えて、なんだろうこれって、いい状態に光が反射して、これっていうのはこの高さ、この建物、この位置、私の部屋しか入ってきてないんですよ。でもそこにいる人でも、その日のそのだって独居なんで、でもそこに仮に違う人がいても、その光を感じたかどうかっていうのはまた別問題なんで、なんだろうこんな状況、誰とも喋れない、こんな接見禁止になって苦しい状況にいるにも、なんだろうこれって、こんな奇跡的なことが起こるんだろうかと私は思ったんです。でもそれは奇跡と取るか、ただの偶然が取るかは人の心の持ちようなんです。でもこんなことが起こるなんて、俺まだまだ捨てたもんじゃないなっていうふうに確信をしたんですね、その通り。だけどもそんなこと迷信めいてるからピンときてないんで、夜もこれ思い出して、どうなんだろうって、多分 2,3 日後ぐらいで、あれはどうだったのか、本当のことだろうかと思ったら、夜も本当に近くを通る車がたまたまその交差点なり道路なり、その車の位置角度、私が見る時間でちょうど上をに何かの光の反射で天井を照らすってことがたまたまあるんだけど、こんなこと数回しかない。その時にその部屋の中を明るく電気が照らして、そうなんだよ、頑張りなさいよというように聞こえてくるわけですよ、ああそうなんだって、まあ後にもね、他にもね、そんなことは一度しかなかった。まああと思い起こせば、初犯の時に刑務所で熱ばっかり出してるんですよ。今なんか本当病気にならない。なんでこんなに苦しいんだ。ただ熱が出てうなされてる時だけいろんな発想や想像をするんですよ。ね、その時に私はなんでこんなに苦しまなきゃいけないんですかと聞くと、君には使命があるみたいなこと言って、じゃあ私はじゃあ何なんですかって言ったら、まあここ言うのもあれなんだけど、ある歴史上の人物の名前がポンと出てきて、で何々であるっていうこと言って、そうなんだって思って、ああ熱がうなされてるからこういう風になるんだなと、まあそこの場所にも行ってみましたけど、ピンとくるものはなかったんで、あれはただの偶然なのかっていう風に思ってたけど、まあそっから経てこうなって、そんなことがあってもまた刑務所に入ってまた苦しんでるわけだから、全然信じてないわけですよ、ね、もう俺は運が悪いし何やったってうまくいかない、またこんなこと刑務所にいる、ね、拘置所にいて出口もない、いつになったら裁判が分かるか分かんないっていうようなことが経てきて、ただ自分が変なこの暇なんで、人生設計とかプランを編み出していくわけですよ。このバイス、占いじゃないけど、自分が生まれてきてこう何年周期でこの時がいいことがあった、この時が悪いことがあったって言うと、倍々の年齢でかけてってこれぐらいっていう風になると、私がうまくいくっていうのは感覚的にも何をしても50ぐらいだなっていうのが出るわけですよこう自分なりのむちゃくちゃな算数数式で、それって自分にいい表にして、その時30代だから40ぐらいっていう風に出ると希望が持てたんだけど、まだ30、40にもなってない頃だから、いやーすっげーまだ50ってどういうことだと思ってたのを覚えてるんですよね。でそれはもうやってられないなって、でそっからシャバに出てきても数十年、40代なんか本当につらいですよ。シャバに出て仇になったって、別に仇になったからっていいことが急に起こるわけじゃないですよね。そこなんですよ、大きな、なぜヤクザを続けるかって言って、仇になったから急に運命が開けていいことが起こる子だったら誰でも仇になりますよ。もっと苦しいだけですよね。どこに勤めれるわけでもない、働けれるわけじゃない。だってこの状態で私が未だによくでも辞めたらどうこうって、私がこの状態で今の状態で普通の自分の名前で、これ懲役太郎だからなんとか飯は食えてますけど、普通の名前に戻って就職したってどこも就職してくれませんね。誰が受けてくれますかって話なんで、それぐらい難しいですよ。私自身の懲役太郎の名前使ったってまともな企業案件はもらえないってことが分かってるんで、なのにそうでもない人たちが辞めていくなんていうことは地獄のような状況ですよね。
もっと苦しむ。でもそれが楽しいと思えるようなことにはならない。じゃあまあ今のこの前置きが長いんですけど、苦しいっていうふうには思ってたし、過酷なってどっかそれを自分で受け入れてるようなところがあったんですね。やっぱりそれは違うんだと。じゃあなんでこんなことなっているんだっていうことを考えていかないといけないですよ。何にも変わってないですよ、実は。私その当時と、でも今は楽しい。こうして話して皆さんと伝えてこう反響もらえる。じゃあ生活の収入が劇的に増えたかって言ったらそんなことはないですよ。これで食べていけれるなんてことはありえないし、一瞬いい時もありますよ。 YouTube はここのマンスカに携わってからはもっと前より苦しいんじゃないですか、正直言って。でもやってることに希望があるから耐えられるわけですよ。何にもやってないわけじゃないから、正しいと思って信じてやっていけれるから。だから何をもって正しいか正しくないかっていう選別も皆さんなかなか できにくいと思うんですよね。でよくよく考えてみると、私がこういうふうに考えてるときにもう本当は自分の心の中で答えは出てるんです、こうするべき。だけどもめんどくさい、どうせやったって、だってでもそればっかりなんですよね。で一日が過ぎていく、読もうと思った本も山積みになって埃をかぶってる、見ようと思った書類も見ないこれはいいと思ってた映画も見ていないね。ネットフリーアマプラでいくつでも見られるわ、でも自分が好きな見やすいものだけ見ていくね。はい、ずーっと懲役太郎のサブチャンネル見てなくて、いつでも見られるわ、毎日やってるのはこいつバカみたいに毎日喋ってるから、パッと一瞬今日これだけ見たっていう人はそういうことですよ。そういうことですよ。今これだけ見た、これのとこだけ聞いたっていうのは、あ、やり忘れてること、やろうと思ったことをやるというきっかけですよ。そのあなたのために私が何かを、誰、あなたの何かを通じて私の言葉で喋らせて、すごい宗教チックになっちゃって、なんかひろし君に感化されてるみたいね。ああそうだ、ひろし君のことで面白いこと思い出してる。まあそれはまた別の機会であれだけどね。何言ってんだっていうふうに思うかもしれませんけど、私がこれこうなったきっかけで、いやお前の人生がどうなんだっていうふうに思うかもしれませんが、やっぱりそこで、いや苦しいことがある、人の生き死があって、私はすごい人の生き死に近いところがあったわけなんですね。一つはまあ最初についたこの組長、自分の親分が、出所する前に亡くなる。で次にもう、行ったところの兄貴分も殺される。次ついた、親分も自殺する。その間に、首長の親族のその娘で、娘も中学の時にか高校か中学の時に自殺する。そういうところもギリギリ逮捕状が出てて葬儀しか出れなかったとか、あとその自分の兄弟分はもう無期とか、仲間はもう何十年という懲役に行っている。あと他の最初の人たちはみんな行方不明、何社か行った組の人たちもこうやってニュースを見ていくと死んでいくと。でもう最終的に生き残ったのは私ぐらい。それだから喋れてるっていうのもあるんですね。なぜなんでここまで行っててめくれてこないかって言ったら、関係者がみんな死んでいっちゃうからです、この年の若さにしてまあ付き合ってる人たちがやっぱり20ぐらい上なんで、ヤクザの人たちのそういうことやってる人たち寿命が短いからですね。でまあこうなってくるともっと喋ることも増えてくると。で今一番ね、このまあ一通り、そうだな、刑務所のこと喋ってても本当楽しいことないですよ。やっぱり楽しいこと、面白いこと、ワクワクすることをこれからはやっていかなきゃいけない時代。まあコロナ禍の時代は割と内向きにして自分を見つめるということをしてみてもよかった時期なんですよ、実は。過去を振り返りっていうか、外に出ていくこともないからですね、自分のことを振り返る3年間だったんです。でももう今はそこを経て前向きに行かないとダメなんですよ。でもね、コロナの3年間って、人によってはこの3年間が心地よかったはずなんですよ。
外に出なくてもいい、人と会わなくてもいい、会わない理由、会わなくていい理由、人の顔にさらさなくてもいい理由、コミュニケーションを取らなくてもいい理由、大義名分が今までの世の中にないぐらいあったんです。だから人と触れなくてもよかったんです。でもこれからはそうはいきません。もうこれは理由理屈じゃないです。週末になったらどこから人が湧いたんだっていうぐらい人がいますよね。今まで閑古鳥だったところがね、こういうことに、ね、人間の差がっていうのは性質はそうなんで、そうなってくるとそのエネルギーっていうのももう抗えないんですよ。そうなってくると楽しそう、面白そう、ワクワクしているところにやっぱり人は寄っていく。まあ今 SNS やこの YouTube というものがもてはやされているのは、その承認欲求だから数字っていうのはワクワクする、楽しそうだからね、ね、愚痴ばっかり、後ろ向きのこと、過去のことばっかり言ってるところに、じゃあ誰が振り向こうということですよね。それがいいとか悪いとか別なんですよ。その力って本当に抗わないぐらい有益なものでもあって怖いものでもあるんですね、うん、なのでやっぱりこの苦しいと今自身で思ってる人たちは、あのなぜ苦しいのかっていうことはもう散々考えてると思うんですよ。まあ一つは環境から逃げるっていうことは大事ですね。私は逃げて逃げて今がありますので、卑怯でも何でもないんですよ、うん、あの今までこの真面目な人たちの考えだったら急に辞めたり急に約束破ったりってダメなんじゃないか、だからまたそのトラブルのもとに行ってしまう、で説得される、また繰り返し、まあ別れる一つ、そういう恋愛関係でもそう、友人関係でもそう、あの優しい人、思いやりのある人ほど負担がかかる世の中なんですよ。頼まれたら断れない、お願いされたらやってしまう、でもお願いした方っていうのは結構忘れて適当で、え何って、そういうことの繰り返しなんですね、うん、どうやら親切な人、優しい人が苦しむように世の中がなっちゃっているんですよ。これはおかしいよって思うんだけど、でも苦しいな、もうやってしまったんなら完結するとこまで、これね年齢状況によって違うんですよ。まあ私があの悩みっていうようなことを悩まない方がいいですよ、悩んでも解決できないですよ、まあある近い方からあって、そうは言ってもまあその人の立ち位置ってまたちょっと違う、文化的なことの伝統芸能とかそういったことをやって中間な立場で上も下も気遣い、それでもでもそのいう苦しんでニッチもサッチもいかないっていう状況をどうにか過ごさなきゃいけない人たちもいるんです。それは必ず終わりが来るんで、その状況を何年間やった上に得られるものっていうのもあるので、全員が全員当てはまるわけじゃないんですけど、そういう状況を与えられてる人もいるっていうことですね、うん、私がそういう期間が長かったもんですから、でもその中でも明るさだけは忘れないようにした方がいいですね、うん、はい、もうここはあのどんなところも言ってるんだけど、やっぱり本当に笑顔で明るく、ところがもうこのマスクをするようになってから笑顔と明るさっていうのはしなくてよく、嘘でも愛想笑いしてる方がいいっていうことがあるわけで、海外に行って外国の人とトラブらないっていうのはニコニコしてれば絶対喧嘩にならないです。やっぱりしかめっ面してると喧嘩になるんですよね。ヘラヘラ笑うんじゃないですよ。ニコニコして朗らかな気持ちでいれば必ず喧嘩にはならないですね、だけど日本の刑務所は笑っちゃいけない、ヤクザの生活世界も笑っちゃいけない、だから衰退していくんだと思いますよ。笑うなって、ね、だけど本当に、これ外国のギャングの中でも絶対に笑っちゃいけないっていう、もう生きるか死ぬか、今日殺すか殺されないかっていうところはそうなんです。やっぱり戦闘の世界もそうですね。笑ってたらいいことはない、だから舌を出すんじゃないっていうことを、あのギャングの世界でそういう決まりがあるっていうのは聞いて、ああなるほどな、うん、だからそんなことをね一般生活でやってていいことはないですよね。もうそのギャングだ、そのヤクザだ、反社会だっていうところがもう駆逐されていくようになる中で、どう明るく振る舞っていくか、嘘でも明るく振る舞うっていうことは大事じゃないのかなっていうふうに思います。以上です。